私は水上陽子。還暦を迎えて、今までの人生、いろんなことがあったな、と昔を思い出すことが多くなった。昭和の古き良き時代。私の幼い頃は裕福だった。浮輪を主力製品として若くして成功した父の会社の社長令嬢として可愛がられて育ち、欲しいものは何でも買ってもらえた。母はガーデニングが好きで、広い庭には一面様々なハーブを植え、二人で育てるのが楽しかった。でもその生活は、ある日突然終わってしまった。10歳の誕生日を迎えた日。お父さん、どうしたの？真っ青な顔をして、久しぶりに帰宅した父。会社で何かがあったのだと、子供の私でもわかった。1週間も家に帰ってこないなんて、一体どうしたのよ。いろいろと問題があってな。そう言って父は荷物を取るとすぐに会社に戻って行った。その後、テレビのワイドショーで父の会社が取り上げられていたのを見て、母も私も驚いてその場に立ちすくんでしまった。ヒット商品の浮き輪で重大な事故があったということですが。それはうちの会社の商品の浮き輪が突然破裂して、子供が流され、行方不明になっているということだった。構造や素材に何か問題があったのでしょうか。特殊な製法を使っているという話ですが。その番組の司会者が会社を責めるだけではなく、しまいには社長である父のことも責め始めたので、気分が悪くなってテレビを消してしまった。そんなことがあってから、父はある日突然行方不明になった。お父さんどこに行ったの？お母さんもわからないのよ。誰一人父の行方を知らなかった。それ以来私や家族は父と会っていない。今生きているのか、それすらもわからないのだ。その後会社は倒産し、残された私たち家族は一気に貧乏な生活になった。庭付きの豪邸に住むなんてとんでもない。東京の郊外の狭いアパートで母と兄弟4人、5人暮らしで頑張るしかなかった。母は身を粉にして働いた。長女である私も弟たちを養うために高校には進学せず、スーパーで働くことを決めた。中卒の私に払われる給料は当然少なく、倒れる寸前まで働かなければ食べてはいけなかった。そんな私でも好いてくれる人がいたのが救いだった。25歳の時、お見合いで出会った2歳年上の男性と結婚が決まった。その頃にはもう弟たちも大きくなっていたので、私が養う必要はなく、夫は建設会社の社員だったので十分な給与があり、私は専業主婦となり、東京に住み続けることになった。それからは一男一女に恵まれ、幸せな生活を送っていた。お母さん、母の日おめでとう。まあ、ありがとう。綺麗なカーネーションね。じゃあ俺からはハンカチをプレゼントするよ。娘も息子も優しい元気な子に育ってくれて、本当によかった。優しい夫と可愛い子供たちとの生活は描いた夢そのものだった。その後子供たちも大きくなり、これから第二の人生を夫と二人で楽しく過ごそう。そう思っていた矢先のこと。悲しい出来事が突然降りかかる。夫が突然この世を去ったのだ。心不全だった。無念で泣き崩れる私を娘が慰めてくれた。深い悲しみから立ち直れず、子供たちが巣立ったこの家で一人で暮らすのは寂しすぎた。母として
妻として、両方の役割をなくしてしまったのは、かなり寂しいことだった。そんな私のことを友人のアキさんが気にかけて、よく遊びに誘ってくれた。アキさんは同い年で、とても明るい女性だ。今週末にね、町内のカラオケ大会があるんだけど、一緒に行かない？誘ってくれてありがとう。そうね、行ってみたいな。人が集まるイベントに参加すると、少しだけ新しい世界が開けたような気がした。そんなある日、明日ね、田舎へ移住の求人説明会イベントがあるんだけど、行かない？いつものようにアキさんからそんな誘いがあった。さすがに移住のイベントは興味ないかな。私はね、田舎暮らしに興味があるのよ。向こうで仕事を探したいの。付き合いだと思って一緒に来てくれない？え？アキさん、移住希望者なの？そうよ。でも移住の希望者で田舎で仕事を探す人って20代から30代の人がほとんどなんですって。ちょっと居づらいでしょ？だからね、一緒に来てほしいなって。なるほど。確かにその気持ちもわかる。そうね。じゃあ私も行くわ。いつもお世話になっていることもあって、付き合うことにした。それにしてもすごい人。こんなに興味を持っている人がいるのね。自分は田舎で暮らすという選択肢を考えたことがなかったから、田舎への移住のイベントに大勢の人が集まることが予想外だった。地域おこし協力隊や林業の求人など、いろいろなブースで移住について話を聞いてみるが、どれも若者向けばかりで、やんわりと断られてしまった。はあ、私にはやっぱり向いてないのかしら。まだ探し始めたばかりじゃない。ほら、あっちもあるわよ。そんな時、一人の男性が声をかけてきた。移住希望者の方ですか？はい。でも年齢がどこも合わないみたいで、その男性は私たちと同年代くらいに見え、日焼けなのか肌は浅黒く、たくましい印象だった。うちは70歳まで募集してますよ。フルタイムのお仕事ではないですが、いかがですか？まあ、ぜひお話を聞かせてください。アキさんは嬉しそうに彼についていく。どんな仕事なのか、どんな地域で暮らすのか全くわからないが、まずは話を聞いてみようと着席すると彼が話し始めた。うちは農家なのですが、農業って言ったら何を思い浮かべますか？やっぱり田んぼかしら。お米を育てることを思い浮かべます。あとはいろいろな野菜とかね。その他にはありますか？お米と野菜以外にも何かあるんですか？そう言うと彼はなんだか嬉しそうだった。思い浮かばないでしょう。でもね、育てるものにはもっと種類があるんですよ。そう言って彼は葉っぱを取り出した。これを育てるのも農業なんですよ。どうぞ嗅いでみてください。まあ、いい香り。ハーブですね。私も嗅がせてもらう。わあ、思わず声を失った。それは幼い頃、庭で育てていたあのハーブと同じ香りだった。懐かしい。懐かしい？アキさんが不思議そうに言った。うん。子供の頃育てたことがあるんだよね。ああ、なるほど。そうなんだ。じゃあ馴染みがあるんだね。うん。この香り、すごく落ち着くの。そう微笑むと、彼は嬉しそうに口を開く。これは昔から栽培されていた品種なんですよ。とはいえ当時は珍しかったはずですが、なかなか手に入れるのも難しい品種ですからね。彼の名は上田浩二さんという。偶然にも私たちと同い年だった。家業を継いでからというもの、40年間農家をしているのだという。
昔は米農家だけをやってましたけど、今は作る人が多いですからね。ハーブ農家に切り替えたんですよ。そう言って、優しい表情で笑う彼とは、年が近いこともあり、親近感が湧いていた。一度うちに見に来ませんか？車で数時間ですし。ぜひ！翌週、アキさんの休日に合わせ、その土地に向かった。素敵ね、静かな場所。いいところじゃない。そこは森林と田んぼばかりの田舎町だった。鳥の鳴き声だけが響き、都会の喧騒を忘れさせる。空気が美味しくて、居心地が良かった。美しい場所ですね。そうでしょう。もう少し行くと川もあって、そこでは鮎が釣れるんですよ。ぜひ食べて帰ってください。浩二さんは町やビニールハウスなどを案内してくれた。すべてが新鮮で、ずっとこの町にいたくなる。帰りたくないなぁ。思わずそうつぶやいてしまった。じゃあもう住んじゃったらいいんじゃないですか？彼はいたずらに言う。でも体力もないし、私に農家なんて務まるかしら？うちは別に朝から晩まで働いてほしいわけじゃないんですよ。忙しい時期だけ手伝ってもらえればいいくらいで、実は人手は足りてるんです。イベントを口実に旅行がてら東京に行けるのはいい機会だなって思って、今回のイベントに出展しただけなんですよ。だけど人口を増やしたいのは本当なんですよ。この町で生まれた子供たちは中学を卒業すると町を出て行ってしまいます。ほとんどは出て行ったきり帰ってきません。だから人口は減る一方で、町としては寂しいじゃないですか。浩二さんは車を走らせるたびに、ここも空き家なんです。と教えてくれた。東京では考えられないことが起こっているんだ。これが過疎化なのだと、田舎の姿を目の当たりにした。だからお二人が移住してくれたら、僕はすごく嬉しいんです。誰かの役に立てるかもしれない。田舎に住むだけで喜ばれるんだ。そう思うと、なんだか急にワクワクする気持ちがこみ上げてきた。存在すること自体が誰かのためになるだなんて、そんなの夫が元気だった時以来ですよ。そう笑うと、何を言ってるんですか。いつだって人間はみんな大切な存在なんですよ。都会ではそれを忘れがちになるかもしれないけど、ここでは違います。みんなが助け合って生きています。だから誰もが特別な存在になるんです。忘れられる人なんて一人もいないんですから。彼が誇らしげに語るのを見て、思わず涙してしまった。そんなの綺麗事だと思っていました。でも違うんですね。ここに来るまでに、浩二さんは何人も町の人とすれ違いましたが、皆さん名前を呼び合って挨拶していました。東京では考えられないことです。知り合いで仲間で、この町の皆さんは助け合って生きているんですね。そして私は移住を決めた。住み慣れた東京の我が家を離れるのは寂しいし、たくさんの思い出もあったが、都会に一人で暮らすよりもずっとあの町の方が魅力的で、人生を輝かせてくれるような気がした。本当に来ましたね。嬉しいなぁ。浩二さんはニコニコして出迎えてくれた。アキさんじゃなくて、私が移住することになるなんて、思いもよらなかったですが、田舎への移住のイベントには、付き添いで行っただけというのを、浩二さんは知っていたので、なんだか気恥ずかしい気持ちだ。アキさんは、やっぱり今はタイミングじゃない。なんて言いながら、なぜか私が移住することになった。きっと水上さんにとっては、ベストなタイミングだったのかもしれませんね。人生って、そういうものだったりしますよね。
その言葉がすごく嬉しく感じた。移住するとはいえ、本格的に働くわけではない。週に3回昼間の短時間農作業をするというだけで、あとはのんびりと田舎暮らしを楽しむ生活だ。彼はたくさんの町民を紹介してくれた。どこから来たんだい？何歳だい？彼らは情報を聞くところから始める。東京出身なんです。東京？都会人だな。ようこそはるばるここまで。町の人たちは物珍しそうに歓迎してくれた。家は古民家の賃貸物件で空き家バンクを使って探した。去年まで人が住んでいたそうで比較的綺麗だった。そして今日も農作業をしに浩二さんのビニールハウスに通う。農業って面白いですね。子育てに似てる。そうでしょう。生きてるものを育てることは人間も植物も変わらない。愛情を持って育てないと途端に機嫌が悪くなったり、具合が悪くなったりします。相手がどう思っているか、今どういう状態か、しっかり確かめて大切にしていかないとダメなんです。植物って簡単に育つんでしょ？なんていう人がいますが、とんでもないですよ。簡単に枯れてしまいますから、人間と一緒ですよ。農作業を通じて、愛を持つことは本当に大切なんだと、改めてまた勉強になった。水上さん、今日一杯やりませんか？鮎が手に入ったんです。同級生が今朝釣ったそうで。いいですね。私たちは浩二さんの家で頻繁にお酒を酌み交わした。私たち同い年ですもんね。子供の頃はいろんなことがあったなぁ。鮎をつまみながら思い出話をする。東京とこの辺とじゃだいぶ違うでしょうね。あの時代だって東京はだいぶ進んでいたでしょ？どうですかね。子供の頃は特別な生活をしていたから、正直言ってよくわからないんです。すると浩二さんは不思議そうに聞いてきた。特別な生活ですか？それってどんな？私の父親が会社の社長で、大きな家に住んでたんです。広いお庭もあったりして。ああ、社長令嬢ってやつですね。それは羨ましい限りです。でも会社で事故があって、会社は倒産することになったんです。それからはとっても貧乏になってしまったんですけどね。働き詰めの生活になって、学校にもろくに行けなくて、私は中卒なんですよ。苦笑いするしかなかった。それは大変でしたね。倒産するほどの事故だったんですか？はい。浮き輪を作っている会社だったんですけど、突然商品が破裂して、それで子供が川に流されてしまったらしくて。浮き輪？それって特徴的な黄色のイラストの？浩二さんは会社のシンボルマークを言い当てる。そうです。どうしてそれを？すると彼は急にうつむき、小さな声で聞いてきた。そうでしたか。お父さんはご健在で？それが、事故当時行方不明になって、その後一度も会っていません。生きているのかどうかさえわからないんです。失踪したんだと思います。すると彼は突然頭を下げた。申し訳ありません。僕の責任です。え？突然のことに驚いてしまった。どうしたんですか？浩二さん。実は、その事故で流されたのは僕の弟です。弟ですか？彼は深くうなずくと、ゆっくりと口を開いた。子供の頃に、この町の川に泳ぎに来ていました。この辺では水もきれいですし、みんな夏になると川に行って泳いで遊ぶんです。僕は幼い弟を連れて二人で泳ぎに行きました。でも、弟は幼すぎました。まだ足が
川の底に届かなかったんです。だから親には止められていたのに、こっそり連れて行ってしまった。当時流行っていた浮き輪を持っていけば大丈夫だろうと甘く考えていました。でも浮き輪があっても当然足がつかないんですから流されてしまいます。それはあっという間のことで追いかけても間に合わなくて弟を見失ってしまったんです。泣きながら助けを呼びました。でも見つからなかった。両親は私を責めることはなく、浮き輪の会社に抗議しました。破裂して息子が流された。現物もある。どうしてくれるんだと。気持ちのやり場に困ったのでしょうね。そしてそれが報道機関に知れ渡り、大々的に事件として報道されてしまいました。だから僕のせいなんです。申し訳ありません。彼は大粒の涙を流して何度も頭を下げた。そんな、浮き輪は破裂していなかった。浮き輪の事故ではなかったんだ。だとしたら、父には何の責任もない。じゃあ今までの父の苦労は何だったのだろう。私たちの今までの人生は？頭の中をいろんな思いが駆け巡る。もう何もかも帰ってこない。でも目の前で震える浩二さんを見ると、彼を責めるつもりにもなれなかった。彼は小学生で深く考えず、弟を連れて川に遊びに行ってしまったのだろう。そんな少年に責任などあるはずがない。もういいですから。涙を流す彼に声をかけた。実はあなたのお父さんは直接謝りに来てくれたんです。何も悪くないのに謝らせてしまって。その時いただいた手紙があります。会った後もしばらく手紙のやり取りがあったんです。それ、今も持っていますか？見せてくれませんか？彼が見せてくれた手紙は大切に保管されていた。そこには謝罪の言葉が書かれていた。これ、確かに父の字だと思います。でもこの住所は初めて見ます。差出元の住所は見覚えのないものだった。そして翌日、一人で手紙に書かれた住所を訪れた。家から車で2時間ほどの山奥だった。ここにお父さんがいたんだ。その家は古かったが、人が住んでいるようだった。すみません。インターフォンを鳴らすと、杖をついたおじいさんが出てきた。もしかしたら、父のことがわかるかもしれない。あなたは？水上陽子と申します。すると彼は、はっとした表情をした。お父さんからは話を聞いてるよ。気になってきたんだろ？やっぱり、父のことを知ってるんだ。さあ、こちらへどうぞ。私は室内に案内されて、お茶を出してもらった。お父さんはこの地で幸せに暮らしていましたよ。いろいろなことがあって、こんな父親ならいない方がいいんじゃないか。そう思って姿をくらましたんだね。思い悩んでいたんですね。ああ、そうだ。でも私には身元を隠していたから、会社の倒産事件があったことを知ったのは最近の話なんだよ。まさか突然泊まらせてくれだなんて、インターフォンを鳴らした青年が大企業の社長だなんて思ってもみなかったからな。私はテレビも新聞も見ないもんだから知らなかった。何か相当な事情があるとは思っていたんだがね。うちを訪ねてきてからは長いことここで暮らしてずっと畑仕事を手伝ってくれていたんだよ。それで父は今は介護施設に入ってるよ。もう90だからな。元気なんだが、そっちの方が安心だと言ってね。私は地図をもとに
その介護施設へ向かった。ご面会ですか？スタッフが対応してくれる。水上と申しますが、入居者の娘で。そう話した瞬間。あら、散歩ですか？水上さん。そのスタッフが声をかけた。男性を見ると。お父さん。間違いない。そこには年老いた父がいた。本当に、陽子なのか？ええ、そうよ。不思議な運命の流れが父のもとへと導いてくれた。そして私は小さくなった父の背中をさすり、私たちは涙を流し抱き合った。